お相撲さんのセカンドバッグ、だいたいボテが買い手 YouTuber のちえです。よろしくお願いします。お財布とかもそうですけどね、あのお相撲さんってあのサイズが合わないからハンドバッグとかそういった時計とかでおしゃれをするっていう金賞で見かけます。今日はですね、もしかしたら儲かっちゃうかもしれないアイテムをご紹介したいと思います。それはイーン、これです。野球選手とか、あとはまあラッパーとかエグザイル系の方とかがかっこよくされてる方も最近いらっしゃるんですけど、ちょっと昔で言うと、これちょっと成金じゃないですけど、こうギラギラしてていかつい感じがしたんですけども、最近は結構ファッションのものとしても取り入れられている、検索ワードだと騎兵スペースネックレスで検索するとこういったのがたくさん出てきます。これ高いですよ。これは60万円ぐらいなので、ちょうど 100g あります。こちらの面数でもだいぶ大きく、ここですね、カットの面数が多ければ多いほど何が違うかっていうと、キラキラする光り方が違うんですね。光り方が違うと金額がどんどん高くなりますので、なので6面よりも8面の方が金額が高かったりだとか、それはあのお店さんによっても金額が変わってきますので、これは6面です。だいたい6面ぐらいですかね、うん、これが 1g あたりの金額です。5968円です。で、これが 100g なので、じゃん、59万6800円、約60万円になります。うちのお店はですね、買取価格が4968円の、なのでだいたい 82% 掛け、82掛けぐらい。売った時はこちらの金額になって、買った時は先ほどの60万円弱になります。10年前に比べて約3倍ぐらい金額が上がってますので、かなり投資価値としてはあると思います。もしかしたら3倍になってる可能性はありますし、またこれも3倍ずっと上がり続けてますけど、それは皆さんのご判断にお任せします。ですが、ただ今はすごく売り時だと思います。10年前に買った方は、例えば30万円だったら90万円ぐらいに上がっているので、かなり投資としてはいい商材だったと思います。よく質屋さんには売ってますね。すごくこう高価なものなので、もうさっと置いてあるというよりかは、結構セキュリティがしっかりしたところにしか置いていないような、いっぱいあるのは御徒町とかにたくさん売ってると思います。宝石の町って呼ばれてるんですけど、業者さんがたくさん行くところなので、そういったところに一般向けに小売もしていますので、何センチとか、あと何面っていうのが細かく分かれて販売しています。インターネットとかでも売ってると思います。はい、で、ただですね、やっぱりまあこういった高価なものなので、なるべくちゃんと店舗があるようなところに行かれた方がいいかと思います。金の中でも18金もあれば24金もあったりして、18金と24金ってじゃあ何が違うのっていう話だと、24金っていうのは不純物がないもの、 100% 金でできているもの、18金っていうのは純度が 75% ですね、 75% 金でできていて、その分ネックレスとかに加工にすごく向いているので、ネックレスでよく使われてはいるんですけれども、逆に金ってすごく全部が金だと、 100% 金だと柔らかいので加工に向いていないんですね。なので18金でよくネックレスが作られているのはそういった意味になります。で、金のものもあれば、これは結構珍しいんですけど、ホワイトゴールドといって、コーティングをこうかけて銀色に加工をしているので、少し通常のものよりは高くなりますかね。ブランドがついていて、ネックレスだと半分以下ぐらいのお値段で流通することになるので、また買取価格も3割ぐらいになってしまうので、ぜひ皆さん資産価値として買ってみてはいかがでしょうか。じゃん、エクスプローラー2です。ためになったなと思った方はチャンネル登録といいねボタンお願いします。金買っといて損はないです。